佐藤佐太郎佐藤佐太郎11月13日から1987年8月8日は日本の歌人。日本芸術院会員。妻の佐藤志摩も歌人。宮城県柴田郡大河原町出身。幼少期に茨城県多賀郡平方町に移る。平方尋常高等小学校卒業後、兄を頼って上京し、1925年、岩波書店入社。1926年荒木に入会し、斎藤茂吉に師事。荒木派の写実主義を受け継ぎながらも、純粋短歌論に基づく、叙情性に富んだ新しい歌風を切り開いた。1940年、合同歌集、新風10人に参加。1945年、岩波書店を退社、歌詞、歩道を創刊。歌人としての活動に加え、斎藤茂吉研究、長塚節研究、歌論書、短歌入門書、随筆、書画集など多くの著書を残した。終生、斎藤茂吉を師と仰ぐとともに、晩年には中国の詩人、とりわけ蘇軾に傾倒した。1983年、日本芸術院会員。作家活動の傍ら多くの優れた歌人を育成した。初期の弟子に、長沢一作、山本繁雄、湯谷一郎、川島清志、尾崎彩子、中期の弟子に、福田龍太郎、黒田敏子、秋葉四郎、山上二郎、伊丹谷清二、菊沢健一、晩年の弟子に、室住澄夫、鵜飼康東、佐保田薫君などがいる。角川書店の出版第1号は、佐太郎の歌集、歩道であった。ありがとうございます。